JR 東日本ですか？いいえ。通勤電車ですか？いいえ。 JR 東海ですか？はい。新幹線ですか？はい。座面が沈み込みますか？はい。各席にコンセントはありますか？はい。車両の相性に最高という意味は含まれてますか？はい。 N100S。 正解。いやいいね、 N100S ね、すごい快適だよね。新しいしね、ピッカピカだし。 N700S で新幹線すぐ片アイス食べてみたかった。もうね、車内販売なくなっちゃったからね。そう。